もだんだん滑り始めて、仕事も十分な休み取られながら、かわいそうだよ。だって、まだ30日ぐらいあるんだよね。30日ぐらい。忙しいのに7月なんだからさ、3月末とか、明日から。ところが忙しいから、いや、休み始めたら休み行ってやったらいいんだって言ってるけど、それだったらもう全部使い切ってからやる。